どうも、桜井徹です。ハーストーリー、続きをプレイしていきたいと思います。前回までは、花とイブが双子の姉妹であるのかなっていうところまではわかりました。で、サイモン・スミスが被害者、殺害された人で、サイモンにはダグとエレノアというご両親がいましたと。まあそこぐらいまでは分かりました。じゃあ続きだ。でね、前回終わった時にここら辺のリードミーテキストとか触れるのかなとか思ってたら、触れたんですよね。ポチポチ、ほら、驚きの新事実。ロジックデータベースについて、コンピューターテクノロジーは現代の警察活動の根幹を担うものであり、このロジックデータベースはデータベースは我々の仕事の流れをデジタル化し、より活用しやすい形で証拠を保存するための試みの一つです。犯罪に対処するための最重要ツールとして、コンピューターの重要は今後も一層高まっていくことが予想されています。このデータベースには、ポーツマスの凶悪犯罪関連アーカイブより集めたビデオ映像が収納されています。データは ASR テクノロジーによって自動的に整頓され、各証言は個別のクリップに分割されて保存されているため、それぞれにキーワードを追加するタグをつけることで、法廷への提出の際などに活用することができます。クリップを取得するには検索ボックスに言葉を入力する必要があり、まあ、ここら辺は知ってるな。検索しました。スーパーマーケット、複数の言葉を入力することで検索の幅を狭めることもできます。なるほど、半角スペースで区切らないといけないんだ。お、ちょ、どうした？うちのお猫様が飲み物に興味津々。怖い。あ、調べ方も違う。ダブルコーテーションで囲うことで、その発言と完全に一致するクリップを見つけ出すことも可能です。ええ、その場所にいたわ。へえ、ダブルコーテーションってどうやって入力するんだ？あ、これか。2番ね。はい。検索したクリップを後で参照したい場合は、セッションに保存をクリックしてください。また、タグボックスに2位のキーワードを追加しておくと、その言葉からクリップを検索できるようになります。なるほど。発言の完全一致もできる。ダブルコーテーション。なんだっけ？これだな。こうしたいの？検索。え？じゃあ A だけだと？あれ？これダブルコーテーションじゃねえの？ A でハマらないっていうのはどういうことや？なんか俺はこれを使えない気がする。俺にはこの技術は使えない気がする。悲しい。リアリーリードミー、これはこいつがデータベースだ。情報公開法に沿って申請し、ゲストとしてのアクセス権を取得しておいたよ。見たところちゃんと機能しているようだな。オリジナルのビデオテープからの移行は1999年に行われたみたいだが、その後のY2K 騒ぎやなんやらで、こいつは放置されたままになっていたようだ。残念ながら刑事の映像が入ったサーバーの方は見つけられなかった。あるいは1997年の洪水の際にやられてしまったのかもな。何にせよ、これだけでも情報としては十分なはずさ。SB。カレーかな？はい。これ動くのかな？動くー！動くー！現在は2020年かでいいの？1920年。いや、そんなわけないやろ。ここら辺が27って書いてるね。
1927年。ちょ、置いとこ。あ、違う、こっちだ。2016年だ、今。2016年の6月20日。で、これ、ビデオとかのが、1994年の6月の27日。あー、何年経ったんだ ?6 年と16年。だから、22年後。おー。なるほど。わかりました。DB チェッカーって何？何これ？1個のファイルが見つかりません。なんで？ミラータイル？何これ？え？ミラータイルってことはオセロ？プレイヤー1の番です。ハックインフォ。人の顔だ。よくわかりませんな。他見れるものはないかな。さて、え、バツのところ押せばいいの？本当だ。終わらんやん、自分でやってたら。これを終わらせたら何かあんのかな。どうなんでしょう。とりあえず終わらせてみるか。終わらせて得点もらったらどうしよう。なんだろう、相手のいないオセロほど面白くないものはないな。ああ、赤が角取ってるし、赤の勝ちなんじゃない。あ、紫取った。おめでとうございます。あ、また変わって無駄な時間を過ごしてしまった。はい、捜査の続き。何を調べればいいかな。1984関係あるか。これ見たな。双子は調べたっけ。見てない。見ましょう。Twins。 双子？冗談でしょう。本気で聞いてるの？今エマが見てるのかな。あ、ハナか。ハナなのかイブが見てるのか、どっちだろう。ありえないわ。双子。これはどっちだ。王子と王女は必ず出てくる。彼らは物語で最も重要な人物だから。私たちもそんな気分だった。私たちは謎めいた双子で物語の主人公。屋根裏の一番いい場所にダイアナ王妃のポスターも貼っていたの。
そしてその下に大事なものを置いてた。婚約が発表されて以来、彼女に夢中だったの。でもその後の彼女は見ていて辛かった。そして昨年の離婚で全て終わった気がしたわ。途中からダイアナ王妃の話になってたな。聞いてみる？出てきた。私たちは17歳だった。素敵な結婚式だったって言われたわ。写真に写るサイモンはとてもハンサムで、旦那さんね。彼の両親が全部お金を出したの。彼は一人っ子だったし。大急ぎで挙げた式だったけど、写真からはそんな風に感じないわ。ダイアナ王妃が着るような綺麗なドレスで、花嫁の改造人がドレスのトレーンを持ち上げてる写真が残ってるわ。あれトレーンって言うんだ、伸びてるやつでしょ。あ、そうなんだ。タトゥーが花なの？タトゥーけど、まだイブの腕を見てない気がするんだけど。さて、どうしようか。ここら辺調べたような気がするんだけどな。何個見つかった？イブ。ワードとしては何？あ、え？けどあれいけんのかな？イブ。友達。ダジ。ああ、半角スペースじゃなくても見れるね。どうするか。検索履歴は、ああ、エリックが14件、結婚が15、両親が21。何が多いかな。アナ、こうやって狭めていくか。19件、他何があるんだろうな。どうしようか。嘘。これは見た。出ないね。何を知りたいかだよな。こうやってなんか潰してっても出てこないような気がする。このクリップが全部出ないってあたりが難しいね。お、見てないっけ。ハナは流産をして、その結果子供の産めない体になった。はあ、まるで宇宙がその歪みを正したかのように、私たちはまた一つになった。
でもハナとサイモンはその後も両親と暮らし続けた。サイモンは学校を卒業後、エリックの紹介でガラス屋で働き始め、そしてそして子供がうんぬんかんぬんって言ってなかった？大事なのは子供よって。イブの発言なのか花の発言なのか忘れたけど、子供ラプンツェルね。彼女は魔女のゴーテルによって両親から引き取られ、塔に幽閉されるの。でも王子の子供を妊娠したことで怒ったゴーテルによって髪の毛を切られる。この絵はもう切られた後ね。ラプンツェルは荒野を放浪し、失明した王子と再会する。そして彼女の涙が王子の目を治し、ハッピーエンド。どう？ごめんなさい。この絵の感じが子供の時に好きだった本に似ていて、おとぎ話が好きで何度も読んでた。特にラプンツェルはお気に入りだったの。これカラーの絵もある。ラプンツェル好きだったのね。子供の時は本やテレビが好きだった。屋根裏にある人形の家を使って二人でお話を考えたりして遊んだりもしたわ。なるほど。子供は13クリップ出てきたな。ほう、出てきた。その時だったと思うわ。彼のベッドで初めてした時に妊娠したの。すごいでしょ。魔法のうんよね。2回目のミラクルが起きたってわけ。でも彼は知らないの。もともと私は生理が不規則だったし、二人とも子供が産めない体だと思ってたから、しばらく様子を見てたの。でも誕生日にハナと会った時に彼女には伝えたわ。喜ぶと思ったから。実際喜んだと思う。イブが妊娠したんだ。ややこしくなってきたぞ。ハナは一度目の子供を失った時に子供ができない体になっちゃったって言ってたよね。で、なんでイブはサイモンと関係を持ってたの？産む？出ないか。子供。けどなんかそこら辺を。狭めていきたいような気がするな。あ、出産。出ないね。子供だけだったら13クリップ。
浮気？出ないね。不倫は前出なかったんだよな。旅行。出ない。あ、出たけどもう見たな。そうね、白い服を着てるのはもう捕まった時のイブって感じがするよね。サイモンとイブ出ない。サイモンは53クリップ。そりゃいっぱい出るわな。ん、サイモンとハナが出たな。これはイブでしょ、白服。Differences? 相違点。She's a better driver. 運転は彼女の方が上手。She passed the test for us. だから免許は彼女が取ったの。お互いに向き不向きがあることを悟ったわ。あと彼女の方が男の子に対して内気ね。アプローチするのはいつも私の役目。カールの時もそう。ハナが最初に出会って彼に参っちゃったの。ライブの夜に私は彼に処女を捧げた。でもそうなると逆にハナは彼とできなくなってしまったの。彼女は処女のままだったから。だから私たちは自分たちでやることにしたの。え？あざを作ったり歯を抜くのと同じようにね。え？私たちは順番にカールの相手をするようになり、サイモンに出会った。なんで彼女たちはそこまです？え？はあ。ハナはサイモンに夢中になるあまり、自分一人のものに従った。最初のデートは映画を見に行って、私たちはトイレで入れ替わり続けた。一着しかない服を共有して、トイレが近い女だと思われたでしょうね。次のデートは私一人の番で、別れ際にキスだけした。カールの経験もあったし、慎重に行こうって決めてたから。でも次のデートでハナは彼と寝たの。意図的にルールを破ったのよ。ハナは彼と最初に寝た女になりたくて。そして妊娠したの。その一回でよ。なんで彼女たちはこういう入れ替わったりするようになったんだろう。イブまで入れる。そうね、サイモンとイブでこれしか出なかったから、サイモン、ハナ、結婚で出なかったんだっけ。出なかったか。もう見たな。ダーグ、レノア、ないね。ああ、浮気？ここで浮気か。出ない。ああ、カール？カール入れるか。
ああ、もう見たね。サイモン・ハナ。まあ、とりあえず、じゃあ、カール調べようよ。検索ワード残ってるし。カール、新しいの出た。Was he my first? 彼が初めての人かって？No need to be so. 正直に言うわ。No, he wasn't my first. 最初の人は彼じゃなくて、That would have been Carl. カールって男よ。He was a local boy. 地元のバンドのメンバーで性格は悪かったけどセクシーだった。私たちが15歳の時よ。なるほど、バンドマンだったんだカールは。 No, いいえ、I was 15. 私は15歳だったけどカールは確か17歳だった。 I was 行動に問題はあったけど私はとにかく彼に夢中で何度もお酒を飲んで、ああした。教会でしたこともある。バカよね。うん、バカだと思う。そのうち彼が私たちに飽きたらしく別れることになった。悲しかったけど、おかげで自分にとって何が一番大切か分かった。家族よ。はあ、まあ花もイブもなんか昔はぶっ飛んでたんだな。家族よ。カールと別れてその後も何人かと付き合った後にサイモンと出会った。ああ、なるほど。ここカールに関してはもう5個で終わりか。じゃあ全部見た。入れ替わり。これ自体が早い。違う、交互じゃないよ。どこら辺を、イブの子供はどうなったんだ。出ないか。イブ自体では7クリップ出ないな。赤ん坊出ない。赤子なら出るとかそんな話じゃないよな。おお、赤で出た。なんだこれ。身長は180センチくらいで髪はダークブロンド。ヒゲは生やしてない。赤毛が生えるからすぐに剃っちゃう。サイモンのことか。赤毛が悪いってわけじゃないけど。言われた通り写真を持ってきたわ。去年の休暇でローマに行った時の写真よ。ローマにどっちが行ったんだ。ハナかイブか。起きた時から。いいわ。サイモンが先に起きてきて誕生日だからってエッグベネディクトを作ってくれた。その後は二人とも仕事に行った。職場でケーキが出て子供たちが歌を歌ってくれた。家に帰ると食事が買ってきてあってサイモンがプレゼントをくれた。その後に赤ちゃんの話をして口論になった。サイモンが出て行って私も頭に血が上って一人になって考えたかったから家を出たの。なんとなくだけどハナとイブで話し方が違うような気がする。赤い服を着てるときは
イブなのかな。で、青い服を着てる時がハナなのかな。赤ちゃん、サイモンが少ないから出ないだろうな。お、出た。今は赤ちゃんが全てよ。Simon's dead. サイモンは死んでしまったけど、That's how he will live on. 私たちのこの中に、私たちの、Our baby. 私たちのこの中に生き続けるわってことね、サイモンがね。You're reaching here. どうしてそんなにこだわるの。I don't know why. No. 浮気なんかしてないわよ。誰かのものを奪ったこともない。Simon's dead. サイモンが亡くなり、But I have my baby. 私は赤ちゃんと一緒に残されて。Why are you trying to make me sad? なんでそんなことを聞くの。なんでそんな、浮気にこだわるの。あなた浮気してるの。だからなの。いや、どうなんだろう。7月1日の時点でどこまで話を聞いてたんだろう。このクリップか、残り3個って何だろう。難しいな。やつ消す。ああ、タトゥー書いてみる。おお、出てきた。タトゥーは入れてないわ。お腹からお尻にかけて傷はあるけど、ガラスで切ったの。ずいぶん前のことだけど、この写真と違うのは眼鏡をかけてることくらい。写真を撮るときは外すけど、新聞を読むときとかレストランのメニューを見るときは必要になるの。本はあまり読まないけど、テレビを見るのは好きね。どっちだ、どっちだ、タトゥーが入ってる方がイブ。イブは双子でタトゥーありだ。で、ハナの方はおとなしい性格って言ってたからタトゥーが入ってないんだ。Oh, my tattoo. このタトゥー。 I got it to express my 自己の証明ってやつかしら。 It's an apple. リンゴとヘビが彫ってあるの。はい、では時間がちょうどいいのでここで一旦区切りたいと思います。ハーストーリー、ハーストーリーか、なんだか複雑な関係だな。はい、続きが非常に気になりますが、ここで一旦終わりたいと思います。またよかったら続きも見に来てくださいね。ではでは。